レビューしていきたいと思います。昨晩からですね、一日中、まあ大体夕方ぐらいまでかけてですね、北海道全域で雪が降り続きまして、今シーズン、もうダントツで一番雪が降った。まあこれ、ドカ雪認定してしまっていいんじゃないかなと思うぐらい雪が降りました。大体、どうでしょう、25センチから30センチぐらい積もったんじゃないかなと思います。でご覧の通り、交通量の多い道、まあ今ちょっと、深夜なので、交通量は少ないんですが、交通量が多いところでもこんなに雪が積もってまして、結構路面ガタガタですね。まだ、これから除雪が入るので、これ珍しい光景なんじゃないかなと思うんですけれども、除雪が入る前の道路の、北海道の道路の状況になってます。除雪が入ってないとこれだけ圧雪もされていなくて、走行しづらいようなかなり悪路になってます。まあ今1時半、深夜の1時半なんですけれども、今日の7時頃買い物に同じような道を通って行ったんですけれども、その時はですね、行きと帰りで4台事故起こってまして、もっと渋滞してましたね、この通り。それぐらいちょっと今日は北海道でも事故が頻発していて、いろんなところで渋滞が発生しているような状況と、雪が強いと言われている北海道の地域でもやっぱり交通っていうのはパニックするんだなと。先ほどまあ4台と申しましたけれども、まあ、例えばおそらくですけどスピンをして左の雪山に突っ込んでたりだとか、中央の分離帯にこうお腹が乗っかってしまってタイヤが宙に浮くような、まあ、いわゆる亀さんみたいな状態になってしまって、まあ、レッカー呼んでたりと、あとお店に入ろうとして入り口のところでスタックしてしまって出れない、あとトラックとかトレーラーの方ですね、引っ張ってスタックから脱出しようとしているような状況でした。これだけちょっと悪路だとちょっとハンドル取られてスピンしやすくなるのかなと思います。雪が降り続いて気温も今マイナス4度なので、まあ、今ちょっと下かなり段差あったんですけれども、ああいうところに突っ込んでしまうと、まあ、場合によってはパンクしたりとか、あ、ここでも1台スタックしてますね。ちょっと右見てみますか。あら、スタックしてますね。はい、ということで、ちょっとスタックしてる車を20分ぐらいかけてですね、6人ぐらいで救出をしました。どうやら彼女はですね、まあ、FF 車の軽自動車だったんですけれども、右折レーンに入ろうとしたんですけれども、右折レーンにもう15センチぐらい新雪が積もっていてですね、右折レーンに侵入したところもう全く動けなくなった、スタックしたということでした。でも私、ヘルパーと一応スコップ持ってて、3組ぐらいですかね、合計6人ぐらいでそのタイヤの周りの雪取ったりだとか、まあ、ヘルパーをはめてちょっと脱出を試みたんですけれども、まあ、なかなかヘルパーはあんまり役に立たなくてですね、結局最終的にはもともと右折レーンに侵入してスタックしたっていうことだったので、まあ、後ろが動くんじゃないかということと、あと後ろから押してもですね、結構誰も滑ってしまって足が踏ん張らないんですよね。なので、前から、ギアリアに入れてですね、前から6人で押してかなり動いたので、でそのまま、走行車線の雪のないところに戻してあげて、でそこまだちょっと彼女若干パニクっていて、アクセルちょっと強めに踏んでたんですけれども、アクセルはゆっくり踏むようにしてもらって、なんとかスタックから脱出したというような状況でした。でもうレッカーも呼んでたみたいなんですけれども、今日本当に何件も同じような事故が発生していて、もう全然来れないということでしたので、まあ、ちょっと役に立ててよかったかなと思います。まあ、反対車線もですね、また事故ってますかね。レッカー車が来てます。私も最初ちょっとその先ほどスタックしてた車の前に車止めたんですけれども、まあ、ちょっと邪魔だったので近くの駐車場に止めようと思ったんですが、私もちょっとスタック仕掛けまして結構危なかったですね。4区だったので大丈夫だろうと思ったんですけれども、やっぱりあれぐらい新雪で積もってるとですね、停止してから発進するっていうことが全くできなくて、4区だからいけるだろうと思ってアクセル踏んだんですけど、全然前に行かなくて、まあ、そこでなんとか、リアに入れてちょっとバックしてからもう一回前に進んだらなんとか脱出できたんですけれども、そのスタックした彼女に話をどうも聞くとですね、もう動かなくなって焦ってしまってアクセル踏み続けて、もう全くどうにもならなくなったということでしたので、まずスタックした場合はダメ元でリアにギアを入れて、まあ、こちらの動画でやり方、そうやった場面がありますので、ぜひご覧いただければなと思うんですけれども、まずスタックした場合はですね、スタックしたなと思った場合はダメ元でちょっとリアに入れて、ちょっと後ろに下がってみて、
もちろん後ろに車がいないかも確認してですね、後ろに下がってみてドライブに入れて出ていくということをすれば、場合によってはちょっとスタック免れるのかなと思いますので、ぜひやってみてください。本当に一番やっちゃいけないのはアクセル踏み続けることですね。もう全くどうにもならないのにアクセル踏み続けると、もう余計に脱出できなくなりますので、タイヤが空転することによってどんどん路面が磨かれていって氷になっていくんですよね。なのでそこでどんだけアクセル踏んで強く踏んでもですね、どんどん氷になるだけでも余計に脱出できないということになってしまいますので、まずスタックから脱出するときはクリープ現象で、それでもダメなら一回リアにバック、これもクリープで、それでドライブに入れて出ていくと。それでしてもダメだったらもうちょっとレッカーだとか、ヘルパーつけるとか、スコップでちょっと周り雪かくとかっていうことをしなきゃいけないと思います。こんな感じで全然ハンドルが言うこと聞かないですね。雪にハンドルを取られてしまって、こんな感じでかなり悪路です。こんな感じですごい冬も悪路なので、まあ、こちらの動画でも紹介してますけれども、やっぱり車好きとしてはやっぱりこの悪路、冬こういうガタガタの道ですね、かなりやっぱり足回りボディーブローのように効いてくると思うので、やっぱり車好きとしてはちょっと冬車乗るっていうのはちょっと嫌だなっていうところありますので、なので僕はちょっと2台持ち、車どうしても大切に乗りたいだったら2台持ちすべきかなと思います。なかなかここまで悪路のこと珍しいですね。私もこんなにできることなかなか北海道でないので、まだこれ除雪が全然追いついてないんですよね。本当に全くスピードが出せないです。なのでもう今、まあ深夜なので、交通量はありませんけれども、まあ、7時、8時、帰宅ラッシュの時なんかはもう、どの車もこの速度しか出せ、この悪路で、この速度しか出せないので、やっぱりかなり渋滞してましたね。それに加えてやっぱりいろんなところで事故をしているので、もう全く車が進まないっていうような、なかなか北海道で渋滞という珍しい状況になってました。車線の数もですね、片側3車線の道の片側2車線になるので、左右に雪山がありますので、それも渋滞の発生の原因かなと。これ今お腹すってますね、わだちで走行してるんですが、お腹ちょっとすりながら走ってます。ウェルファイアなので結構車高あるんですけれども、それでもお腹すっちゃうというような感じですね。はい、ということで無事目的地用事を済ましましたので、まあ帰り道になっていくんですけれども、帰りはちょっと下りが多いので、まあ 4WD のブレーキ性能がどんなものなのかっていうのをちょっと試していきたいなと思います。まあ、4駆って一般的にはなんかすごい雪道に強いっていうイメージあると思うんですけれども、まあ別の動画でもお話ししてますが、4駆が強いのは発進するとき、あと上り坂、まあいわゆる走破性能だけなんですよね。ブレーキ性能としては他の車と変わらない、もしくはちょっと車重が四駆の方が多いので、むしろ制動距離伸びてしまうんじゃないかなと思いますので、まあ、その辺ちょっと検証できたらなと思います。見てください、このアイスバーンすごいテカってますね。これは滑ると思いますよ。ブレーキ踏んでみますね。こんな感じでかなり制動距離伸びますね。まあ今見たように四駆は滑らないってことは全くないんですね。全然今も横滑り防止装置が介入をしてですね、制動距離まで時間かかってますので、 4WD に乗っとけば間違いないっていう考え方はやめた方がいいかなと思います。まだちょっとブレーキ踏んでみますね。まあ踏んでますけど全然こんな感じで、実際に FF 車と四駆でどれぐらい制動距離伸びるかっていうのは測っていないので分かりませんが、まあ FF 車と同等ぐらいは普通に滑るかなと思いますので、四駆乗られてる方もブレーキ滑らないっていう風に考えてる方いらっしゃったら、そこを改めた方がいいのかなと思います。これ今すごいハンドル切ってるんですけど、見てみますね。これ全然もう分離帯のとこまで行っちゃいましたね。今日はこれぐらい雪深くてですね、全然もうハンドルも思ったように動いてくれない、ハンドリングしてもですね思った通りに動いてくれないし、かなり雪道で
私もブレーキかけたんですけれども、もう滑っちゃって全然間に合わなくて、今のようなトラックみたいに段差になっちゃいましたね。本当はそこはちょっともう少しゆっくり慎重に行きたいんですけれども、ここだけ、まあ、ロードヒーティングが入ってるので、おそらくあれだけ段差ができちゃったんじゃないかなと思います。まあ、今下りでしたし、ちょっとトラックとの車間距離も詰まってしまっていたので、もう少しゆとりを持って事前に段差があるということを認識できればですね、もう少し丁寧に運転できたかなと思うんですけれども、ちょっと車間距離詰まりすぎてたのと、まあ、下りでちょっと滑ってしまって速度落とせなかったというような状況でした。今日多分これぐらい降っちゃうと FF はちょっときついかもしれないですね。さっきのスタックした子も FF でしたけれども、こういうちょっと圧雪しているところならいいんですが、圧雪されてないところに行ってしまうとちょっと FF じゃちょっとパワー不足かなと。はい、ということで今日はちょっとスタックした車を救出したお話と、まあ、あと 4WD のブレーキ性能ですね、こちらはちょっと何回か試してみましたけれども、まあ、結論としては 4WD も FF もブレーキ性能は変わらないというところで、 4WD を過信しちゃいけないというお話をしました。こちらのチャンネルでは北海道の魅力とかライフスタイルというのを発信してまして、このような雪道運転の動画も何本かアップさせていただいてますので、ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。